皆さん、こんにちは、こんばんは。今日も耳から学ぶ AI をお届けします。この時間は、あなたの耳をちょっとお借りして、日々の移動時間や家事の合間など、耳が空いているひとときを、未来を形作る AI について学ぶ有意義な時間に変えていきましょう。この時間は、私たちの働き方や学び方、さらには思考の方法にまで影響を与えつつある人工知能 AI と対話する能力、そして AI の能力を引き出すための鍵と言われるプロンプトという言葉に焦点を当てていきます。プロンプトを使いこなす技術としてプロンプトエンジニアリングという言葉を聞いたことがある方もいることでしょう。でもなんだか難しそうに聞こえませんか？エンジニアリングがつくとどうしてもシステム開発やプログラミングのような専門知識が必要なのかなと身構えてしまう方もいらっしゃるかもしれません。しかしご安心ください。今日の AI におけるプロンプトの多くは私たちが日常的に使っている日本語、つまり自然言語で行われます。特別なプログラム言語を覚える必要はありません。その意味で実は非常に多くの方にとって取り組むハードルは低いと言えるのです。さて、このプロンプトエンジニアリング、私たちが望んでいる情報を AI から的確に引き出すための指示を上手に行う技術として大きな注目を集めました。ちょっと大きな本屋さんに行くと何冊も本が並んでいて AI を操る専門技能のように語られることもありましたね。しかし最近一部ではプロンプトエンジニアリングは死んだという少々刺激的な言説も耳にするようになりました。今日のこの話を通じてこの言葉が持つ本当の意味、そしてこれからの私たちと AI との関わり方についてじっくりと考えていきたいと思います。耳を澄ませて言葉の奥にある変化を感じ取っていただければ幸いです。さて、なぜプロンプトエンジニアリングは死んだという人が現れるようになったのでしょうか。いくつかの複合的な要因が考えられます。一つ目に AI の目覚ましい進化です。チャット GPT が登場した当初は人間が意図を正確に伝えるために非常に緻密なプロンプトが必要だと言われていました。しかし現在の AI は自然言語の理解能力が飛躍的に向上し、私たちの意図をより的確に把握できるようになってきています。2つ目に AI 自身がプロンプトを作成したり改善を支援したりする能力を持ち始めたことです。 AI がプロンプトエンジニアの役割の一部を担い始めているのです。これらの AI の進化を背景にプロンプト作成を補助するさまざまなツールも普及してきました。そして3つ目に AI が無数の優れたプロンプト事例も含まれるインターネット上の膨大な情報を学習し活用できるようになった点です。みんなの経験や知識、集合値が AI を通じてより手軽に利用できるようになったと言えるでしょう。これらの要素が絡み合い、少し前までは専門技能とみなされたプロンプトエンジニアリングはある意味でコモディティ化、つまり特別な技能ではなくより一般的で誰もが利用しやすいものへと変化してきたと言われています。これが死んだという言葉で表現される背景にあるのだと考えられます。ではプロンプトエンジニアリングは本当に不要なスキルになってしまったのでしょうか。私はそうは思いません。むしろその本質的な重要性は形を変えて増していると捉えるべきでしょう。一時期は専門職としてのプロンプトエンジニアという肩書きのあり方は変わるかもしれません。しかし AI に的確な指示を与え、その能力を最大限に引き出すという行為、つまり広い意味でのプロンプトエンジニアリングのスキルは今後あらゆる分野で求められる普遍的な能力になると考えられます。これからのプロンプトエンジニアリングに求められるのは何でしょうか。まずは質問力です。解決したい課題を明確にし、それを的確な問いとしてプロンプトに落とし込む能力です。AI という強力なツールを前に、私たちはまず何を明らかにしたいのか、どんな情報を必要としているのかを深く掘り下げる必要があります。曖昧な質問からは曖昧な答えしか返ってきません。自らが抱える課題の本質を見極め、それを AI が理解しやすい具体的かつ論理的な質問へと変換する能力。これが AI 活用の出発点となります。次に AI との協調的な対話能力です。
単に指示を出して答えてもらうだけではもったいありません。大切なのは AI からの応答をすぐに鵜呑みにしないことです。注意深く読み解き、理解できた部分とまだ腑に落ちない部分、あるいは新たな疑問点を明確に切り分ける読解力が不可欠です。その上で理解できなかった点やさらに深掘りしたい論点を具体的に指摘し、再び AI に問いかける再質問力、この一連の対話サイクルを通じて AI との共同作業の質は飛躍的に向上します。一方的な指示ではなく、知的なキャッチボールを続けることで、より深い洞察や創造的な解決策にたどり着くことができるのです。ここで皆さんが文章を編み出すときに必ず必要なことを思い出してみてください。それが遂行です。このより良いものを目指して繰り返し見直すというプロセスは AI に的確な指示を与えるプロンプトエンジニアリングにもそのまま当てはまります。AI に対する指示、つまりプロンプトの遂行、すなわち改善プロセスは望む出力を得るために不可欠なのです。このプロセスを経ることで AI への指示がより明確になり、曖昧さが排除され、AI がこちらの意図を正確に理解できるようになります。さらに、専門分野の知見と AI スキルを融合させることも重要です。皆さんが探し出してきたり獲得してきたりしたその深い知識や経験を AI にどう伝え、どう活用すれば新たな価値を生み出せるのかを構想し、実践する力が鍵となります。AI の特性理解と適切なツール選択も加えておきましょう。利用できる AI は多種多様であり、それぞれに得意なこと、苦手なことがあります。その特性を理解し、目的に応じて最適な AI やツールを選択し、使い分ける判断力が求められます。プロンプトの言葉を選ぶだけでなく、構成やパラメーターなどを調整することで、AI が生み出す出力の質や精度が格段に向上します。一度試したプロンプトとその結果を客観的に評価し、改善を重ねることで、より洗練され、期待通りの高品質な出力を安定して得られる効果的なプロンプトへと磨き上げることができるのです。最後に、何より忘れてはならないのが、倫理的思考と批判的精神です。AI が生成する情報は、必ずしも常に正確であるとは限りません。その出力を鵜呑みにせず、内容の妥当性や倫理的な問題を批判的に吟味し、責任を持って活用する姿勢が不可欠です。このお話をお聞きの皆さんの中には、AI やプロンプトエンジニアリングに対して、まだ少しハードルを感じている方もいらっしゃるかもしれません。しかし、初めにお伝えしたように、特別な専門知識は必ずしも必要ありません。まずは AI に触れてみることです。そして、わからないことを聞いたら答えを教えてくれる便利な仕組みとしてではなく、AI を相談相手や共同作業者として捉え、対話を試みていただきたいと思います。このポッドキャストが耳から情報を得るメディアであるように、AI との対話もまた、言葉を通じた学びのプロセスです。一度で完璧な指示を出そうと気負う必要はありません。自らの課題を整理し、問いを立て、AI の応答を注意深く読み解き、そして再び問いかける。この試行錯誤を繰り返す中で、AI が出してくる出力を観察し、そこから新たな気づきを得る。そのプロセス自体が、これからの時代に必要な質問力、読解力、再質問力といったスキルを磨くことにつながります。小さな成功体験を積み重ねることで、AI とのより良い関係性を築くことができるでしょう。プロンプトエンジニアリングは死んだのではなく、むしろ一部の専門家の手から解き放たれ、私たち一人一人が AI という知的な道具を使いこなし、自らの能力をブーストするためのより身近で、より本質的なスキルへと生まれ変わったのです。いかがでしたでしょうか。今日の情報が皆さんの AI への興味や理解を少しでも深めるきっかけになれば嬉しいです。それでは、この後の時間も有意義にお過ごしください。また次回の耳から学ぶ AI でお会いしましょう。